はい、こんにちは、かけまるです。今日は北山貯水所っていうところから三田まで、ドライブする動画なんですけれども、下道で、行きます。三田のアクエリアスポーツさんまで、ちょっとドライブの動画撮影しますんで、よかったら見てください。ちょっとあの北山貯水場のあの紹介なんですけれども、ここもいいドライブコースになってて、春先は桜がこの周り全部生えてて綺麗に咲きます。ちょうどね、あの宿川六甲山から降りてきて、宿川方面に向かって1個目の信号左折するとここに行きます。でこっち側ずっと下っていくと、なんかあのお寺とかがあって、観光スポットにもなってます。じゃあ、ドライブ、行きます。ちょうどね、ちょうどね、ちゃうわ、三田のアクエリアスポーツさんまで行くんですけど、下道で行くのは初めてなんですよ。あの地図見たらそんなに下道で行っても遠くないかな思って、多分ね、到着が1時5分になってるから、だいたい30分ぐらい の、 あのドライブ動画になってますんで、すいません、最後までお付き合いいただけると嬉しいです。ここのドライブコース、こっち側ね、大阪方面向いて走っていったら結構ちょっとややこしいんですよ。で前 の、 あの動画に裏道確かアップしてたと思うんで、よかったらそれ参考に、ちょっとこうドライブ見てみてもらえると嬉しいです。ここはそうですね、のんびり走れるドライブコースになってます。そんなに距離は長くないかな。で今からこっち神戸方面向かってるんですけど、右折したら宝塚、三田に抜けられます。六甲山も行けます。六甲山から下ってきて、宿川方面向かって1個目の信号です。三田の方に行ったら、あの田園風景がすごい景色よくて、三田の方もあのすごい気持ちよくドライブできると思います。ちょうどね、176号線稲六に出るんですよ。
これを右ですね。熱っ。
スポーツさんの方に行ってアライメントを実はちょっと修正入れてもらうんですよ。で、燃費また帰り良くなるかどうかレビューしてもらって帰りたいと思います。左フロントのタイヤがね、もう内側もツルツルになっとったんですよ。だから洗い目とやらんとまた次タイヤ入れ替えてもまたダメになるし、燃費がねちょっと今日今朝神戸空港まで行ってきたんですけど、やっぱり湾岸線乗って走ってて普通やってるの10絶対超えるんですけど、今日は8.3 とか 8.4 とかそんなんでした。だからタイヤ引きずってるんでしょうね、どっちか。こういう感じでズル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 。ズルズルズルっていう感じでずっと引きずって走ってるから、で右のフロントもちょっと引きずってる感じがあるから、それちょっと直してもらいます。エリアスポーツさん、レース屋さんなんですけど、めちゃくちゃ仕事が早いんですよ。およそ 700m 先、神田大橋西を斜め左方向です。で、料金も安いし、サーキットで積んでる経験がもうすごいから、もうなんかもうめちゃくちゃなんか部品交換するのでもめちゃくちゃ早いです。ほんで安いです。もうめっちゃありがたいです。あともうちょっとですね、なってる。あそこで三大牛買いにや。このね、右側に大きな市場があって、三大牛って看板ポッコーン上がってて、多分肉安いんでしょうね、三大牛。
っぽいですね。到着いたしました。あ、あったあった、よかった。あそこ、あのコンテナを置いてるとこです。まもなく目的地付近。あ、でも1時から言うとだから怒られますね。ちょっとどっかで待機しとこう。ちょっとここで待機しときます。目的地に到着しました。ルートガイドを終了します。何のレースかやろ、なんかのレースかと思ってますね。